それではまずはこちらのトリビアです。ネタバレは害悪である。へぇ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 、金の脳はメロンパン入れになっております。昨日ですね、呪術廻戦2期最新話が放送されましてですね、いやー五条が強かったね。あの冒頭からですね、五条ってどんなやつなのみたいな、五条悟ってどんな人ですかみたいなところから始まりまして、五条は最強だよみたいな流れがあったわけじゃないですかね。でもその通り、五条がもうめちゃくちゃ強くて、で正直ね、あの五条の強さを理解していない私がいます。あれどういうことやったんやろみたいな。で領域展開を 0.2 秒だけ発動して、でその後に299秒かなの時間内で、あの人造人間だか改造人間だかをぶっ倒したよみたいな感じだったと思うんですけど、いやとりあえずね、五条すごいやんみたいな、めちゃくちゃ強いやんとね思いながら主張していたんですよ。で、その後ね、五条がこう、無双した後に、あの、ゲトウが現れるわけじゃないですか。ファーって言って、ゲトウが現れて、で、五条びっくりするわけ。みたいな、ゲトウおんねんけど、みたいな。あの、呪術廻戦ゼロですよね。で、五条がね、ゲトウを殺したはずやのに、ね、おるんやけど、みたいな。でも、魂で分かってるんですよね。もう、容姿もゲトウやし、その、呪力もゲトウなんだけれども、魂が、こいつ偽物やってね、言ってるわー、言って。俺がーみたいな、俺の魂がー言ってね、あの五条がもう俺って言っちゃうぐらいもう感情むき出しにしてしまうんですよ。あの、だから冷静な五条が、やっぱゲトウスグルを目の前にすると、感情が溢れて、やっぱ過去の記憶がファー言って出てしまうんですよね。やっぱこれは、あの過去編をやっていたことがすごく効いているなと言いますか、あの過去編って五条の夢でしたっていうオチだったと思うんですけども、やっぱ夢に見るぐらいやっぱゲトウの思い出っていうのは大切なんだっていうのもわかりますし、その目を覚ました時にね、五条の目の周りが赤かったんですよ。あ、泣いてたんかなっていうところもまた分かっていくので、やっぱあの過去編があったからこそ今回の五条がね、俺って言っちゃうぐらい感情をむき出しにしてね、あのゲトウに、まあ、行ってしまうっていうのは、感情を出してしまうっていうのはやっぱ分かりますし、そのゲトウのシーンもさ、あのパカッてそう頭が開いてさ、脳みそが出てきたじゃないですかね。であそこで脳汁たらー言って垂れてるんですよ。でその脳汁がやっぱゲトウの目に、まあ、当たりまして涙みたいになってるんですよね。で あの涙もさ、いや、どういう感情がゲトウにはあるのだ、まあ、ゲトウの感情だってもうないんだけども、操られてるからね、ないんだけども、いや、あの、五条とまた再会できて嬉しいっていう涙かもしれないし、操られていて苦しいっていう感情かもしれないし、悔しいっていう感情かもしれないし、いろんな感情が考えられる、あの、脳汁下等の涙、すごく考えさせられるなというところで、やっぱ、めっちゃ良かったんですよね、最新話。で、あの、五条がね、封印されましたから、こっからどうなんのみたいな、あ、虎杖無双ですかみたいな、虎杖が大活躍すんのかなみたいな、感じでございますけども、やっぱ今回の一番の盛り上がりどころって、ゲトウスグルが偽物でしたっていうね、そこやと思うんですけど、知ってた。ゲトウスグルの、なんか脳みそが操られてるみたいな、なんか、知ってた。頭がパカって開いて、あの、知ってた。全部知ってたから、あの、衝撃とかは、あの、なかったっすね。うん。なんで知ってたかっていうと、まあ、その渋谷事変やりますよ、みたいな発表された時にですね、やっぱツイッターで、言ってる人いましたよね。あ、メロンパン入れ見れるわ、みたいな。今の子供たちメロンパン入れ知ってんの？金の脳がメロンパン入れだって、トリビアの泉なんて見てたの？知らんだろうと思いますけども、あの、ツイッターで回ってきたんで、ああ、知ってたなと思って。ただね、うん、ただ、まあ、どこのシーンでやるかは知らなかったから、あ、ここでやるんやっていう、そこの、まあ、面白さはあったんですけど、あ、別にあの、ゲトウスグルが、偽物だよみたいなところの衝撃は、ネタバレ食らってたんで、なかったですと、いうことでした。ネタバレね。で今さ、そのアニメのネタバレ私は食らってましたけども、今なんか本誌の方、原作の方もなんか今週ですよね、ネタバレ食らったみたいな感じですっごい話題になっ
ていた印象なんですよね。で、そこのネタバレ私踏んでなくて、だからまあ、ネタバレ食らって怒ってる人たちがいるっていうのは知ってたんですけど、どんなネタバレかは知らなくて、やっぱ多分これ私、原作読んでないっていうか、普段から話題にしてないから、今のネットってこう、アルゴリズムみたいなもので情報出してくるじゃないですか。こいつってこういうこと調べるから、こういう情報出すんじゃない。Twitter とか YouTube とかもね、そうなんですけど、出してくるじゃないですか。私一切調べないから、多分、その、本物のネタバレというか、その、隠しまでいかなかったんだと思う。ただ、ネタバレが起こって、えらいことになってるっていう情報だけ舞い込んできたってことで、やっぱネタバレでね、騒ぎがあったわけですよ。で、まあ、ネタバレなんですけど、もう、無理じゃないですか。避けるのって。難しいんだと思ってて、しかも、呪術廻戦レベルのさ、大人気作品になったら、もう、無理ですよね。もう、どうやってネタバレ回避するかっていうと、まず、無人島に行かないといけないっていう。うん。無人島に行って、でもこれ、コンビニのある無人島じゃないと、ジャンプ買えないから、無理ね。まあ、ここの時点でもう、矛盾してるんですけど、まあ、そういう無人島に行きましてですね、もう、スマホへし折って、もう使えなくして、だってもう、ツイッターなんてもう、ネタバレの宝庫ですからね、承認欲求モンスターがめちゃくちゃいてね、ね、いいね、リツイートいっぱいもらっとろう言うて、ネタバレする人たちいっぱいいるんで、まあ、もう無理でと。で、YouTube だって、ね、ネタバレ回避とかいうね、動画出しておきながらなんかサムネでネタバレっぽいすることするとかね、結構あるんで、サムネで釣りますから、YouTuber は。ね、サムネで釣るんで、まあもう無理やと。で、検索エンジンとかも、今多分めっちゃ話題になってるから、多分呪術廻戦とかで検索したらもう、検索候補、サジェスト出てくると思うんで、もう無理。ということで、もうネットを遮断する環境で、もう生きていくしかないと。無理やん、そんなもん。誰がそんな生活できんねんっていうね、話なんで、もうね、ネタバレを踏まないっていう人生は、もうこのネットが普及した社会ではね、無理なんじゃないかなって思います。もう無理っす。もう向き合っていくしかない。もうオタクたちはどうネタバレと生きていくかっていうね。もうここしかないと思うんですよね。で、まあ、ネタバレする奴らをですね、私は擁護するつもりは一切ないし、害悪だなって思ってるんですけど、でも私結構ね、ネタバレには寛容なタイプでございまして、まあ、踏んでも、しゃあないかなって思うんですよ。なんでかっていうと、ネタバレする人って、10しか言わないじゃないですか。10しか言わないの。だから今回のゲットをするも、そのメロンパン入れなんですよっていう、そこしか言わないんですよね。1から10まで言わないんですよ。だからその過程を言わないから、ネタバレする人たちって。だから今回も私、ゲトーすぐるが、その偽物でメロンパン入れだよっていうことは知ってたんですけども、その明かし方っていうのは知らなかったから、今回は、結構面白かったですね。あ、こういう流れでゲトーすぐるのメロンパン入れって明かされていくんだっていうのもあったし、私が見たらやっぱ漫画の切り抜きなんで、ね、なんかパカッて開いてる。そこだけやったんで、じゃあこれをどういう風にアニメで見せてくるのかっていう、そこの楽しみもあったから、まあ、全然楽しめましたね。知ってたけど、ここでこれ来るんやっていうのはあったんで、衝撃はないけど、でも楽しめたっていうところはあって、やっぱ過程が大事だと思うんで、まあ、ネタバレ踏んでも、まあっていう気持ちは私の中であったりはするんですよ。でもこれさ、アニメだから思える話であってさ、これジャンプの本誌なんかでさ、ネタバレ食らったら、たまったもんじゃなくない？だって、わからない。私あんまジャンプ、あんまというかほぼほぼジャンプ読んだことないからさ、わからんけど、本誌って多分短いんでしょ？話が。で、その中でさ、衝撃的な展開なんか今回あったんだと思うんですけど、そこ、バーンってネタバレされたらさ、もうそれが全てみたいな感じやから、まあ、その本誌とアニメでまたネタバレのね、捉え方っていうのは変わってくるのかなって思ったりもするんですけど、まあ、アニメに関してはね、そこまでなんか1から10までネタバレされたらさ、ムカつくんですけど、バーンっていうその断片的なネタバレであったら、まだアニメは楽しめるんじゃないかなって思ったりもしているっていうね、私のネタバレに対するね、感覚みたいなところでお話しさせてやられたんですけど、まあ多分今週ね、その呪術廻戦のファンの皆様が騒いでいたネタバレ、私は今踏んでないけど、まあどうせいずれ踏むんでしょうね。はい、いずれポーン言うて踏むんちゃうかなって思ってたりもしますんで、いや怖いね、ネタバレってね。ツイッターなんてもうちょっとスクロールしたらもう見たくもないやつポーンで出てきますから、もう恐ろしいなというところがあるんですけどもね、結論何が言いたいかっていう話なんですけれども、トリビアの泉面白かったんで復活してくださいっていうお話でした。以上です。